朝のご挨拶 B です。積み上げていくこと、変えていくこと、難しいですね。毎日国会で議論をしていて、表に見える議論だけじゃないですからね。ああやって記者ブリーフをしたり会見をしたりしてますけども、その裏ではもうかなり激しい議論をします。まあ激しい議論っつっても相手は限られてるわけですけども、そこを変えていくことって結構難しいですよね。もう長年ずっと一緒に歩いてきた、まあ、安住くんでもですね、意見が対立するテーマがいくつかあります。一つは私がやってる積極財政、まあ、彼もさすがに本会議場で代表があそこまで言いましたから、そこのところはよく理解してますけども、まあ、積極財政にはなかなか踏み込めない。財務大臣でしたからね。昨日の財務省の諸君の話を聞いてみても、これはなかなか一筋縄ではならいかん、だから努力をもっともっとせないかん。それから五輪の中止、私は先週の土曜日にこれもう五輪村の中にエピセンターができかねないような、そういう危機的な事態になっている。でアスリートも国民の命も守れないというんであれば、それは五輪の中止の選択肢が当然あっていいはずだということを申しました。そして特に医療崩壊の状況、医療崩壊っていうのはもう皆さん誤解をされているのを、スナさんという方が分かりやすく連投されてましたけども、何も病院で待って倒れてる人がたくさん出るっていう、中国のね、武漢で起きたようなことばかりが医療崩壊じゃないです。中国はそれをもう全国からお医者さん集めてですよ、そしてもうあっという間に医療施設、隔離施設を作ってやりましたね。で日本はどうなってるかというと、行政検査数も東京で1万を超えず、そして待機者は6000人、自宅にで医療崩壊を、自宅にいていただくっていう形の、まあアウトソーシングって誰か外国の方がおっしゃってましたけど、アウトソーシングだったらそこに医療がある、んですよね。医療がないんですよ。つまりもうこれこそ最たる医療崩壊。一人暮らしの方はお家にいてくださればそこが療養になると、武藤先生のように在宅医療につながってりゃいいですよ。つながってないでしょ、ほとんどの人は。だからこれこそ医療崩壊。それから軽症、中等症、重症、これもですね、新型コロナウイルスについてはやっぱり呼び方を変えるべきだと思うんです。っていうのは、あれ小川淳也議員が感染した時に、彼はずっと僕は持ってないんで近づかないでください、餌持ってません、君たちは何かを期待してると思いますけども、ここは餌を配っちゃいけません。いや、そうですね。で、もう各自治体からはですね、緊急事態宣言を出してくれという話が出ていますね。で、その中で五輪を強行してるわけです。で、隣でもう火の手が上がってるのに、その美しい祭典に見とれていると。感動するってとても大事だし、一生懸命応援したいし、思いを遂げても欲しいと。だけど、そのことと危機を回避するっていうことは別なんですよね。別々に考えられる、その論理的な整合性を持っとかなきゃいけない。で、いやー、こうやって近づいてくるんですよね。もう本当にもう、一つです。持ってません。紐につながれた鳩を捕まえるために、
餌でおびよく寄せたことはありますけど、君たちはどこも怪我してないんで、僕はここでルールを守ります。で、今の話に続けるとですね、医療現場の声がもうこれほど大きくなってるっていうことを考えると、緊急事態宣言の中身ももう全然変えなきゃダメだと思いますよ。分科会が偏ってると、バイアスがあると竹中さんしきりにおっしゃってますけど、でもその分科会を選んでるのは政府でしょ。そして最終決断するのは分科会じゃなくて政府じゃないですか。だから去年の2月の終わりに安倍総理にも菅当時官房長官にも危機管理の専門家を中心にしてくださいと、兵器の専門家、生物兵器の専門家も入れてくださいと。それはこれが生物兵器だからって言ってるんじゃないですよ。危機管理の基本がきっちりわかるから。感染症だけじゃなくて免疫学やさまざまな専門家を集めてチームを作ってください。それはクライシスマネジメントチームって言うんです。だからこれ根拠のない楽観で突っ込んで、そしてプラン B もプラン C もなく、もっと言うと撤退戦略もないっていうことが明らかですよね。昨日総理がお答えする言葉がございませんっておっしゃいました。それはどういう意味なんでしょうかね。指揮官があれを言ってしまえば、まあ、そのまんまもう答えがないっていうことなのか、いや、こんなに感染が増えたからって言って一喜一憂するなっていう意味なのか、わからないんですよ。で、わからないことがこの感染症に対する絶望を、国民の絶望をさらに深めてる。で、今日国会で合意をすれば、合意っていうか向こうからあるんでしょうね、多分緊急事態宣言を週明けにやるって報じられてますから、そうすると金曜日、明日ですね、質疑が行われるということになると思います。議運で、私は3月5日党を代表して質疑に立ちました。今もうみんながですね、与党の方々、国会を本当に開いてくださいよ。国会を開くことなく地元でですね、次の選挙に向けた地盤培養活動をやってるんだったら、それは本末転倒でしょう。職場放棄でしょう。この危機の時に地元だけにいるっていうのはありえないですよね。出てきてくださいよ。出てきて議論しましょうよ。そして法律を通しましょうよ。予算を国民に届けましょうよ。それをどうしてやらないか。それは自分だけ可愛くて次の、国会議員としての就職活動に勤しんでると言われても仕方ないですよ。だったら国会議員に立候補するのやめたがいいですよ。で、昨日もですね、これ江田さつき先生が亡くなられて、もう本当に昨日はもうなんとかな、涙にやっぱりくれるんですよね。江田先生すっごく可愛がってくださって、新進党の時に補欠選挙だったかな、回ってて、あんなに立派な方の名刺をですね、西岡武雄先生と一緒に破られたことがあって、目の前で、あいつだけは許さんぞって長く思ってましたけど、まあでもあいつだけは許さんぞってやっちゃダメなんですよね。今日あるスポーツ選手の特定の国からなんかヘイトが来るっていうあれに対して、台湾の方が、本当に強い人は謙虚で前向きなんです、そんな雑音に惑わされずに戦い続けてくださいね、応援してますっていう立派な方ですね。37人ぐらいしかフォロワーがいなかったけど、フォローさせてもらいました。昨日も本当にたくさんの友人たちが答えを持ってきてくれて、私一人でできないことがいっぱいあるんで、例えば、機能的財政論でも言いましたけど、土砂の問題ですね。
盛り土、熱海の市民を襲ったあの盛り土災害、土石流で、それは全国的にですね、結構あるんじゃないかと思っていて、私もこの間佐賀で地元の方から言われて、2日にわたって視察をしてきました。で、この建設残土の職業っていうのは広域規制がかかってます。でも一回盛り土をしてしまうとですね、そこに対する法律はないんです。それが昨日はっきり分かりました。まあ本当によく短い間に私の無理な宿題を答えてくれてありがとうございます。じゃあどうするかと。で、国交省は今あの空からの写真とかを使って、どこにどんな風な地形の変化があったかっていうのを一斉点検してます。赤羽さんが非常に熱心だということも分かりました。ということは、法律がないんだったら法律を作らなきゃいけない。法律を作るためには規制ですから議連を作らなきゃいけない。で、昨日早速ですね、他党の友人たちにも呼びかけをするという、その呼びかけの文面を考えました。で、これ急がないと、今だって避難指示が出てたり、あるいは警戒警報が出てたりしますよね。これから台風の季節でしょ。で、本当にね、もう頼むから国会開いてほしいんです。イベルメクチンもそう、それからワクチンの契約が、あれどこでしたかね、どこの国かでリークされて、ファイザーさんですかね、あれが本当だったら日本の契約も見せてほしいんですよ。副反応を心配する人たちの声も決して少なくありません。だって注射打ってですよ。そして24時間以内に亡くなるっていうのは、それで因果関係分かりませんって言われたらやっぱり怖いですよね。で、どんな契約になってるかっていうことは、そこは開示しないで契約するっていうのは、それがダメだと思いますよ。結局不審に不審を重ねていく。やっぱり閉じたものはおかしいって思った方がいいって、結局国民の皆さんが思われたら、ワクチンも広がっていきませんよね。昨日藤原直也先生が感染研の研究をリツイートされてましたけど、あれまあちょっと悪いけど、英語で読む論文の方が日本語で読むあの論文よりもはるかに分かりやすいんですよ。ちょっと分かりにくくてもう一回査読しなきゃいけないんだけど、ワクチンの効果について書いてあるんですよ。それってヒアリングで聞いてたのともう違うよねって思ったんで、もう一回読んで皆さんにお話をしたいと思います。もう孫悟空になりたいなっていうのをですね、つくづく思います。髪の毛で原口和弘 ABCDEF ぐらいまでいると、外国担当、それからテーマ担当でやらせることができます。問題は ABCDEF に分身したら、そいつらがお互いに喧嘩するんじゃないかって思うんですね。ああ。アナフィラキシーですか。アナフィラキシーは、ねえ、あれですね、私ももう、一人子供にアナフィラキシーと思われるもので苦しんだのがいますんで、いやー本当にこんなにたくさん議員がいてね、地元だけに張り付いてるって言うんだったら、もう本当に次の選挙は日本が終わるか自民党さんが終わるかの選挙だと言って、テキナさんがつぶやいておられましたけども、もうそうかなって思いますね。で、だからといってこちら側もですね、やっぱり昨日のその五輪をめぐる問題についてもそうですけども、やっぱりもっともっとこうセンターラインを強くしなきゃいけない。
で、本田君のあの案件で、旧立憲で出た方が、もう立憲は支持しないと、ツイッターで外におっしゃってますけども、まあ、それはもう自由です。だから、去る者は追わず、来る者拒まずです。だけど、一つだけ言いたいのは、そこであなたに向けて、応援してくれた人たちには、丁寧に説明をしてくださいね。私たちも、野田さんが消費税を入れたときには、もうそれこそこの党は終わりだと思いました。子供たちを逃がすことなく、原発を、事故を覆い隠すなんていうことはあってはならない。そうも思いました。正義っていうものを通すっていうのは、政党ではとても大事です。デュープロセスも大事です。ただ、今は私たちは積み上げたいと思ってる。いや、もうずーっと積み上げたいと思ってる。もう政党を壊すのはやるまいと思ってる。どんなに醜かろうが、どんなに一つ一つが間違っていたら、その間違っていようが間違いを正せる政党になりたいと思ってます。それで一人一人がいなくなっていって、結局、安倍政権をあれだけ長い間続けさせた。それが私たちの反省です。だから、もう鳥持ちのように、粘って、絶対に諦めない。勝つまでやる。そして日本を明るく温かい人間の尊厳と自由が保障された国にする。世界を平和にしていく。北東アジアの冷戦を終わらせる。拉致の被害者を日本に帰ってもらう。いろんな願いを実現するためにも、やっぱり選挙で数を取らなきゃいけません。優秀な人たちが揃ってきました。だから、思いが違うということで離れていかれる方も、その方々もいつか戻ってきてほしいと思います。そして、できたら、自分が立憲民主党だということで、この立憲民主党を枝野さん中心にですね、育てていく、その一つの柱になってほしいんですね。じゃあ、皆さん、頑張っていきましょう。枝先生ですね。もう枝先生は、毎日毎日レポートを出されてですね。で、それだけじゃなくて、三権の長をなさってけども、絶対に威張らない方で、そして、誰が一番苦しんでるか、誰が一番手を差し伸べなきゃいけないか、自由と人権をどう守るか、ということにも、ものすごい努力をされた方です。思うに、私がお会いしたこともないときは、相手側の相沢一郎先輩の選挙で入ってたんですね。旧岡山一区、旧選挙区時代です。だから、枝先生は、のところはもう私たち、その当時の自民党からすると、もう別格で、支持層も全く重ならないから、ほとんど関係ない人たち、というふうに思ってます。いや、全然違いますね。全然違いました。とっても大事な支持者を、頑張っておられましたね。この間も字と、中国地方は枝さんが引退されて、やっぱりすごく私たちはダメージを受けた。四国は仙石さんがおられなくなって、本当に辛い状況になった。私の九州は、劉さんがいなくなって、やっぱり福岡を中心に面倒を見る人がいなくなった。和弘、お前何やってんだということを彼は言いませんけども、実験の中ではやっぱり西の方がまだ弱いんですね。頑張っていきたいと思います。枝先生の、もう、言葉にならない、ぐらいの、ご指導とご厚情にお礼を申し上げ、枝先生を支えてくださった方々と共に哀悼の誠を捧げたいと思います。
安らかにお眠りください。ではごきげんよう。頑張っていきましょう。今日もですね、この後バトルにバトル、もし明日機運があるんだったら、いろんなことでまたご報告をしたいと思います。ではごきげんよう。良い一日を。